おはようございます。先週ぐらいずっと風が強かったんですよ。かなりの強風で、夜エアコンつけなくても窓開けとけば風が入ってきて結構涼しかったんですけど、そのやっぱ風が強いのも程度物で、風が強くなりすぎるともういろんなものが飛んでっちゃったり、ドアがバタバタいったり、なんかもっとひどくなると窓のところがヒューヒューいったりとかいろいろして逆に困っちゃったりするんですよね。で、なんでそんな風がずっと強かったのかなと思ったんですけど、ひょっとしたら台風、沖縄の方に台風いたじゃないですか。今なんか関東の方にも向かっていってるみたいだけど、それじゃないやつ、その前に来てたやつっていうかまだいるんだろうけど、その台風が沖縄とか石垣島とかなんかあっちの方にいた頃、ずっと風が強かったような気がするんで、すごい遠い台風の影響でこっちの方も風が強かったのかなという気がしてます。すごい風が強すぎると星が撮れないんですよね。広角レンズ使ってタイムラプス撮ってる分にはなんとかなるんですけど、望遠鏡出して星を撮ろうと思うと風が強すぎるともうブレブレ、なんか像がっていうか星が点じゃなくってなんかアメーバみたいになるんですね。グニグニ風で動いちゃって、でそんな感じで全然もう山に行って星を撮る気にもならなかったんですけど、やっと風も収まってきそうだし、今なんかかなりいい感じで晴れてるんで、やっとこれで撮影できるかなという気がちょっとしたんですけど、困ったことに今満月ですよね。満月期ですよね。月が大きいとあれはあれでかなり邪魔なんですよね。星を撮ってる分には月が大きすぎるってのは邪魔者でしかなくて、すごい山の中に行ってももう全然もう家で撮るのと一緒っていうか、もう星なんか見えやしない、もう全然空が明るすぎっていうことになっちゃいます。半月ぐらいだったらなんとかなるし、逆にタイムラプスだと半月ぐらいだと遠くの山が綺麗に映ったりしていい感じになってくれたりするんですけど、もう月がやっぱり半月より大きいとやっぱ撮るの難しいなということで、やっと晴れたと思ったら月に邪魔されるし、なかなかですよね。はい、じゃあまたねー。